タヒチアンカフェスチューデント賞、一部最初に踊っていただきますのはヘイありきのルミさんです。大きな拍手お願いします。ルミさん、大変にありがとうございました。一部の1曲目からボルテージが最高潮に達しております。第2部、最後に踊っていただきますのはヘイありきのルミさんでございます。それではメッセージ頂戴しておりますので読ませていただきます。もうすぐ10年になりますね。2015年教室オープンよりずっと一緒に踊り楽しみ続けてくださり、どうもありがとうございます。折タシチとは、踊りとは、技術はもちろんですが何よりも大切なことを共に感じ追求してこれたことを心から嬉しく思っています。ルミちゃんの心が現れる美しい踊りには愛、敬意、感謝を感じます。その背景にはたくさんの努力や経験もあり、折タシチへの情熱あふれるヘイありき誇りのダンサーさんです。今日の演目は私たちにとって思い入れ深い特別なもの。ルミちゃんらしく楽しんでください。今日もルミちゃんやルミちゃんを愛するたくさんの方にとって素晴らしい一日となりますように。いつもずっとありがとう。ヘイありき、渚。以上でございます。それではルミさんです。Fafati buai te aru
ありきのルミさん、よろしくお願いいたします。ルミさん。平ありきのルミと申します。本日は、たくさんの皆様にお越しいただきまして誠にありがとうございます。踊りながらすごく歓声を送ってくださってとても心強かったですし、すごく嬉しかったです。ありがとうございます。私が所属する平ありきは、上野、うぐいす谷、箕輪、入谷などを中心に活動しているタヒちゃんダンスチームです。下は3歳の小さなお子様から、お孫さんがいらっしゃるお姉様方まで、本当にたくさんの個性豊かなメンバーが、一緒にタヒちゃんダンスを楽しんでいます。渚先生はそれぞれの個性をすごく尊重してくださっていて、それぞれの目的や目標に合わせた指導をしてくださっています。そんな、仲間に恵まれた環境のもと、いつも楽しくお互いに刺激し合いながら日々レッスンに励んでいます。ショーやイベントなどで大人数で踊ることも多い私たちなんですが、クラスだったり年齢だったり関係なく、いつも一致団結して一丸となって、チーム全体で楽しかったり嬉しかったりっていう感情を共有できるとてもアットホームなチームですので、ぜひ興味がある方はお待ちしてますありがとうございました。ありがとうございました。それでは6名